壁紙っていうのはまだなかなか生えてはこない、1年過ぎなかったら生えてこないので、横にだんだん伸びては、いますね。はい。でやっぱりオス2頭に比べると萌えるの顔つきっていうのがすごく分かりやすいかなと思います。